なぜか生きるのが苦しい、そんな人には共通点があります。人にどう思われるかいつも気にしてしまう。本当は嫌なのに相手を優先してしまう。SNS を見るたび自分と誰かを比べて落ち込む。みんなの意見を優先しすぎて自分の気持ちがわからなくなる。それは弱いからじゃない。優しくて頑張り屋さんだから。今日から少しだけ自分の気持ちを優先してみてください。誰かのためだけじゃなく、あなたのための人生です。自分を大切にしてもいいんです。またあなたに帰り